うまっ。
空洞にして煙突状にすることによって上昇気流を作ることで煙突効果で自然に燃え上がるようになる。高くこう込み上げてあげるといいかな。それが火を起こすコツです。このチャンネルでは心の健康や幸せな人生にするために役立つ心理学、そしてキャンプをツールとしたコーチング、自己発見などのさまざまな情報をご紹介しています。よかったら説明欄のリンクもポチッとしていただけたら嬉しいです。ありがとうございました。